4台で34.4kg。 31234.4。 はい、ちょっとバール持ってくるね。止める。止めて。はい。はい。あ、やっぱここで止まってんだ。こんなになってんだね。お、アルミが使われてるね。結構秘鉄が使われてる。うん、ちょっと見えないね。見える？はい。結構思ってる以上に秘鉄取れる。取れてる？うん。顔映ってる？映ってないよ。これ水ですね。水？うん。灯油じゃないんだ。うん。水溜まっちゃったら一回脱いであげる。うん。なんで水が溜まんの？
と止めて、羽が取れねえ。取れた。何分今？わかんない。モーター取れた、モーター。はい、よし、次2台目。はい、これネジが見えねえんだよね。やりましょうか。見えるよ、やりましょうか。モーター取れました。早い。毎回ここが取れないね。こっちからじゃ何やってるか見えないんだけど、はい、これで大丈夫？はい、はい、鉄多いね。うん、あれ先モーター、あれモーターない。あったあったあった。
止まってる？下が止まってる。どこ止まってる？ここが止まってるな。ここから来てるんだ。なんか同じ作りじゃない？みんな。そうだね。決まってんのかな、もう構造的に。ですね。これバラしてくれんのかな、非鉄取れんのかな。
うわ。出てますか？うん。もう上から？うん。あれさっきのこれついてなかったんじゃない？そうだね、見てないね。見てないよね。うん。これ最後だよね。うん、そうだよ。入ってなかったんだろう。1台目には入ってたよね。うん。2台目、3台目は？ちょっと存じ上げる。すごい量だ。モーターが 3.3kg、 基板が 1.3kg、電線が 0.4kg、 ハイプラが 0.7kg、 0.7kg。